約4分遅れて環状線内を走行中です。環状線外回り、椎間宮、大正、弁天町、西九条、福島、大阪へお急ぎのお客様は、ホーム変わりまして18番乗り場に参ります。11分発関空一周新快速西九条、大阪行きをご利用ください。
色い点字ブロック内側までお下がりください。点字ブロック内側までお下がりください。到着します。黄色い点字ブロック内側までお下がりください。
す。